お疲れチャンスラットです。今日はですね、こちら皆さんご存知SK モルテンですね、まあ、海外の本当トッププレイヤーですね、まあ、このプレイヤーが使っておりました 2.4 ペッカディガーというものをね、はい、使っていきたいと思います。まあ、ペッカディガーっぽいとかならね、やっぱこう見たことがあると思うんですけども、すごいもうなんかよくわかんないですね。はい。ペッカあって、ミラーがあって、呪文もウッドザップで、まあ公開って、まあ結構ね、ネタ系、遊び系のデッキだと思うんですけども、さあこちらでね、今日やっていきたいと思います。まあ、ペッカ自体ね、やっぱタワーには非常に届きにくいカードなんですよ。そう、メガナイトとかだとね、相手のタワーにジャンプしてくれたりとかあるんですけど、ペッカってマジでこの、スケとか、縦線とかいるだけで、本当に通んないので、まあ言ったら防衛カードなのかなって思いつつも、でもディガーだけで全部削るのきつくねと思いつつも、まあペッカを通しましょうか。ウッドザップもありますし、まあエレジャイ来た時、大型来た時、あと暇な時、こういうロケ打ってきた時はゴリゴリね、ちょっとペッカ出していきましょうか。やばいねこれ、超高回転ペッカタンです。はい、ペッカタン。僕、ペッカでもあんま使わないんでね。なんかペッカよりマジでメガナイト大好きっていう、もうメガナイト信者なんで、これちょっとないんでね、許容しつつ。ファイスピ使ったら、お、これ、激アツ。このコウモリマジで焼いて、どうにもできない。え？これさ、もしかしてさ、ペッカ届けれるんじゃない？え？まあ、これは、相手がね、ロケット打っとかないやんちゅう話なんですけど、はい。まあ、アドが良かったですね。相手、肋骨穴を、なんでっちゅうアドも取れてないのに、ロケット打ってきたので、まあ、さすがにエリがなくてでしたけど、まあ、ペッカディガーからの、まあ、ペッカに対しての小物をね、ウッドザップ、コウモリ、ファイスピでしばきつつの、まあ、最後にね、タワーにザップ打って、ペッカ残して、ターゲット変えて、みたいな。まあ、そんなイメージ持ってもらえればいいのかな。まあ、最初のさ、1勝目は、まあ、ラッキー勝利ですね。はい。まあ、ペッカである理由は、ほんとわかんない。マジでエレジャイ用なのかな。まあ、こっから削るのがちょっとめんどくさいな。さあ、高回転ペッカです。まあ、最近だと、やっぱ、キョスケとか、なんだろうね。なんだろう。まあ、なんか大型系はやっぱちらほらいるので、まあ、刺されば強そうですけどね。高回転ペッカコウムリ、ペッカコウムリディガス系ザップ、ペッカコウムリディガス系打とうみたいな、もう無限ペッカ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 。まあこのね、なんだこのホーム画面もパンケーキ野郎のミニペッカになってますけども、でエレジャイ増えてミニペッカも増えてきてんですよ。そうなんだ、ペッカもねもっと増えていいんじゃないかっていう気もするんですけども、そんないない。エリババいるんですけどね。エリババミニペッカあたりはね、環境ちらほらいるんですけど、ペッカがそんなにいるイメージがないですね。まあ、ペッカ工場を使ってる人は使ってるかな、みたいな。さあ、パンケーキマン来たな。パンケーキのさ、イラストなのにさ、ミニペッカってパンケーキを持ってないよね。よくわかんないですよね。パンケーキ。よいしょ。さあ、ミニペー。どうするこれ。おー、なるほどね。あ、ちなみにパンケーキとかな、別に嫌いじゃないんですけど、なんかシンプルなのは嫌っすね。マジでアイスクリームとか絶対乗っててほしい人です、僕は。アイス乗ってると、ああ、美味しいと思いながら、アイスがメインになっちゃうけど、パンケーキ食べますけども。よいしょ！ペッカがね、子供を、瞬殺する、ボーボーにしていく、そのシーンをみんなに見せたい。親がこうね耐える。さあゴブスパー、ダメージ通らんやん全然。俺思う、どうするこれ。嫌な雨、あー珍しい。スパーギー来て逆端ペで行くのか、待って、ダメだ、かゆかゆ、足元がかゆい。いや、マジで、お前絶対かやん。あ、マジで、蚊だけはさ、僕許せないんですよ、本当に。このまで一番許せない、卑怯。
あれだって俺がさね、あの頑張ってさいろんなものを食べたりさ、ジュース飲んだりさして蓄えた栄養豊富な血を勝手に飲み上がる、このお前金払えよ、俺の血飲むなら。いやマジで、しかもかわいいじゃん、ガチでやだマジで嫌いなんですよ、そう本気で嫌いで、マジ無比なんだろうな、家に3つぐらいある家に3つぐらいあるし、マジであの旅行先とかでもさ、やっぱ蚊に刺されてさ、やっぱ無比ないじゃん出かけた先って、もうそれももうイライラすんの。もうだからもう今ねベトナムにちょっと旅行来てるんですけど、もう無比持ってきてるっすね かように、そうマジで蚊が嫌いすぎて、やばい、なんだこれ、何の試合だこれっつって、なんかすごいスパーキーだな相手も、きついだろこれ、来た、親がこうボコボコにする瞬間、あんま言いにくい言葉だな、なんかよくねえ発言かこれは、ちょっとごめんなさい、よいしょ、ほら、これペッカがジャキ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 、おい、あペッカ倒れ取ることはねえかな、あんま、うん、カギナだよ本当に、しばきてー、なんか一回だからや、なんかね小学生かな、なんか理科かなんかの実験で蚊を、蚊とかなんか生き物を、なんだろうな、火のついた紙コップかなんかにこう閉じ込めると、火というか火から出た煙で閉じ込めるとどうなるかみたいな実験をなんかしたことがあって、多分家でやったんですよ、それ。そう、そしたらこう煙がねこのコップの中にこう蔓延していって、そうなんか息絶えるみたいなのをやったことがある気がする。いやマジか本当に嫌い、マジで嫌い、ゴキブリよりも嫌い、うん、ゴキブリも嫌いだけどさ、かゆすぎる、ちょっとクララ集中できねえし、死にたいロフだし、これあの縦剥がしとくとペッカワンパンできるんですよ、だから縦を剥がしといた方がいいですね、ペッカこれマジで無能やん、これやばくね、どうしよう、本当に死にたいロフなのか、そしてまあでもコウモリムスはできそうだね、 LSP なければ、お？そんなくれていいのか、いやーホバリングも嫌だけど、これ豚切ってくれたら美味しいな、いや美味しいぞこれ、逆は、いやースーパー許容かこれ、スーパー許容して、あこれ勝ったな、これめっちゃいいよこれ、高回転コウモリが多分最強クラスだ、 LSP ないなら、あ待って、あれってウッドザップでさ解けると思う、解けねえよ、ウッドでは解けるな、からのディガーザップとかしたらおしゃれだった、いやいいよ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 、ウッドでザップしばく、ザップじゃねえ、ザップしばくっと、うん、ザップしばきつつ、うわーこれでもブータルーダメージ受けすぎてんな、まあ、ホバリング砲がね、もうあのきっついきっついだけど、マジウッドで世界変えれそうだな、男の許容、いやマジであるぞこれ、コウモリミラーかこれ、さてはからのヤナメ使ってこい、使ってくる、え使ってこないのそれ、うわーそれめんどくさいわマジで、うわーやばいこれ、やったかな、硬すぎ、ヤナミ読み失敗したらやばいねこれ、いやでもなんとかなりそう、いやなんとかなってんな、コウモリが強い、いやマジで、あーザッピよー、やばい死ぬザッピでしょ、いやこれディガー削りで、ディガーコウモリ削りでいけそうだね、はしめ死んでるだけ勘弁、男のケツペッカ、男すぎかなこれ、俺コウモリで全てを守れるプラン、
やばいそれ。あ、終わった。マジゴールない。いやこれちょっと勝ち試合でしたね。絶対やめてくれだろと思ったんですけど、ワンテンポ待たれたしな。いやもう一回リベンジしてえな。パンケーキパンケーキパンケーキ、そういうこともあるけど、やっぱ高回転の強み生かしていかなきゃね。ピックをね、もしかしたらだよ、一回も出さない方が良かったのかもしれない。いやめっちゃ攻めてくるのね。ディガーコウモリ、一生ディガーコウモリでもいいのかもしれない。ペッカは飾りぐらいのね感覚で、相手にヒット次第でみたいな。さあしばいてしばいて、まあこれザップタントね、マイティね、めちゃくちゃ掘ってくるからね、危ないですよ。でな、これからの次スケファイスピーでもいいけど、いいや、取り行こう。さあ超高回転対決だこれ。ペッカ出さなきゃ。だってヘイングスこれ 1.78 ぐらいいくんじゃないかな。いかないかな。まあ、マイティだけやだね。大砲もあると思うので、あと今回の試合ペッカでも1回も出さないぐらいがちょうどいいかもね。ああ、うわ、それやだな。うまいし。いやまあでも削っていこう俺も。さあザップで守って、いやディガ13残りの俺の、なんともや。これペッカさんがだすげえ地味な展開だな。これ出します。いや打ったる。次だスケファイスピーで守ります。バレルからのファイスピーだったか今。やりますか、せっかくなら。ペッカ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 、ウッドもあるし、2ペッカきついんじゃない、もしかしたらこれ相手どうなんだろうな。いやあの大砲もズルだな。よいしょ。でこれで実はこっちを削りたいっていう。いやーこれ結構いいぞ。手前なぜだ。あーやばい、あのずれてずれて、でかいでかいでかい、マジでかい。えなんかめっちゃ勝てそうじゃない。いやーこれ押したかった。ペッカペッカ、でもペッカがターゲット取ってる間にいいよね。うん、やばい、やばい、やばい、怖いよ、怖すぎるよ。あ、これでもファイスピーがある。でかいでかいでかい。いや、反応若すぎてやばい。早すぎて逆に危ない。え、でもこれ、すげえな、この熱気持ちで。なんでこうなったんだ。もうこっからだってさ、ギガだけでよくねって話よね。どっちか入るだろこんな。さあマイティの手からして、あ、これ相手ペッカー抜けねえわ。いやうまっ、めっちゃ緊急回避してんじゃん。さあ流れはどうなんだろう。これペッカがターゲット取ってたらさ、相手も何もできないよね。あ、勝ちましたね。しかも、まあ、今回の相手は陸技がちょっと少なかったんですよ。そうだから普通にディガーも刺さるし、まあ、ペッカも刺さるしみたいだね。いやでも、もう本当にやっぱディガーザップでミリ残りペッカをタワーにね届けられるとよりいいんだけどね。そんな強火いかんねんだ。お、ペッカだ、ペッカ、ペッカだけつけた。どっちが本当のペッカ使いか分からせてあげましょうか。ミニペッカパンケーキ、子供の方ね。さ、子供ペッカってことはもうスターキー一択じゃない。これかなんだこれ。
ライドラミニペめちゃくちゃ珍しいっすよ、うちら、まあ、一旦ケツピー。これマジで相手のユニット次第では逆サイ端のエピックあるぞ。これマジでさ、ゴレだったらさ、普通にこれさ止まんなくね、ゴレ釣りされるか。これいやー、ゴレ出すこそないタイミングでかい。これいや、たるか。あー、うまい。お、でもうきついぞ。ザプってトレネか。あれトレネ使ってくると無罰。うわ、惜しい。13。いや、13一発でかっ。いくら削った。さあ、コストがないのでブッサル。いや、めっちゃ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 ペッカ出すだけタイムだ。これこれペッカも、おーい、ギギギギギギ、マジで本気でピッカ出すだけで勝てるやつだ、これ。あー、俺キングギドしてえな。痛いけど。相手ゴーレムなんで、キンキしてあげて、あとは真ん中ムートが嫌だね。あと相手のメガゴもビビドラも嫌だね。こんなんピッカ出すだけでしょ。いや、マジでこれ、ピッカ出すだけで勝てっぞ、ワンチャン。で、ユニットと被りたいな、なんかの。じゃないとゴレ展開されちゃう。いや、真ん中ビビはちょっと学んできたね。よし、まあまあまあ、これも、あー、やべ、ザップってもよかったら、これどうしようかな。端のピッカ行きたいね。ケツこれ絶対来るじゃん。うん、これ落とさないと僕やばいんで攻めます。で、ザップってディガーにターゲット行かせといて、まあ、行かせなくてもよかったか。え、どうする。さすがに盾とかしてさ、もうガンイモだよね、こんな。さすがにテイク頑張ってほしいな。いや、ウッド遅かった、やばい。あ、待って、これ俺ウッド使ったらダメだったな、今。テイク絶対止まんねえや。テイクじゃない、後ろが。まあ、でも気合と根性で。いや、D がめっちゃ頑張ってる。ライダーだけ芝居て、もう一回 D が行こうぜ。こうやって1コスで適当に処理できるんで。ペッカ一発？いや、でかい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 。これなんならさ、鬼のウッド削りヤンキーかな、これ、ウッドミラー。一回だけだよ、一回だけ。ペッカあるし。え、これさ、回んないかな、俺の方が。これどう思う？ディガー何周もやる方がいいのかな。ウッドで確実の方がいいのかな。いや、回そうだ、これ。回りすぎ？いや、回るよな。よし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 、さあ。豪快点の強みが出ましたね。大空がコウモリしかいないけど。やぶねえ。ウッドウッドザップ。いいね。最後の呪文削りは、ちょっとだけ強い。さあ、ということで、ペッカ対決を、していく名前だけね。どうなんだろうね、意外と強いのかな。マジックハローみたいな。うん、さあ、さっきの試合みたいな無限端ペできると結構熱いですけどね。リクキ少ない相手にはできるし、まあ、スケブとか結構リクキ持っててもやっぱウッドザップでしばけるのがいいね。ペッカプラスザップでユーノとかワンパンだし、ウッドザップっていうのはやっぱレアですよね。あんまないからね。昔はウッドザップ当たり前に多かったんですけど、まあ、30種とかさ、いろんなデッキウッドザップ編成だったんですけどね。今はもうウッドザップないんだよね。まあ一旦ケツペか。これラバグラだったらもう GG です。 GG と思わせといて死ねてろよぐー。シンエータイロイゴもね、さっき学んだからね、これ。ちょ、さっきの反省生かしていこう。いや、これだって相手ペッカ結構きついっすよ。そうなの、結構きついんですよ、これ。最小限っすね。え、これさ、鬼圧じゃね？ウッドザップとコウモリミリで、おお、来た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 
無罰芝居どけ、振り踊らせ、いけ。ナイス、コウモリからの、まあ、ゴール内のダッシュを警戒して、さあ耐えて、まあここは許容だね。いや、でかいよ。さっき負けた死んだらリベンジあるね。まあ問題はこっからだな。こっから守れるかどうかなんですよ。まあ一旦左だね。右に置かない理由はホバリングが溜まっちゃうからですね。真ん中ら辺でこれペッカ停滞して、うん、低め低めに置いときたいな、ペッカを。まあまあ、あ、それやばい。ザッピーがペッカを殴ってほしいけど、あれこれ勝ちそうじゃない？ 30 秒だよ。一生ケツペックタイム来てる。でもこんなことあんまないね。ペッカペッカペッカだってこれ逆すぎてもさ、ウッドザップ、うん、やばい、強やべえ。これサムネ作れそう今。チキン、よし。余裕がありすぎてね、サムネ作っちゃった。さあということで、こちらのねペッカ高回転 SK モルテンの木、皆さんもぜひ使ってみてください。よければチャンネル登録お願いします。お疲れ様でした。またね。